What's up? こんにちは。Hello. あ、Hello って出ましたね。スライド。スライド出ましたけれども、そうです、はい、今回はですね、はい、開幕前に我々、はい、まあ、豊さんも一緒にですね、助っ人外国人とかの予想してたんですよ。この外国人どういう活躍するかなとか、今まで例えばね、韓国だったり、メジャーリーグとかそういうところでどういう活躍してきた選手かななんていう風なのを言ってて、どういう活躍するかななんて言ってたんですが、今日おさらいです、うん、この時期が、まあ最初からそんなには期待してなかったよね。そうです、うん、まず巨人いきますか。巨人から、巨人結構今年取ったじゃないですか。取ったで、まずサンチェス、うん、豊さんが言ってたのは17勝しているのはこれは期待できると、うん、昨シーズンですね、うん、楽しみ。まあ、あの一番はね、はい、ホームランを打たれてなかったんだよ韓国で。そうでした、そうでした。だからボールに力もあるだろうし、はい、制球とすれば低めに来るのかなっていうふうに思ってたから、はい、だからなんとなくさ、顔が寂しげなんだよね。いや、顔が寂しげなのよ。はい、なんか外国人でこう、なんていうの、ファーっていうこうさ、表にこう自分を主張してくるっていう感じだよね。そういう感じだよね。メルセデスもそうですよね。なんかこう、おとなしく、いつでも泣いちゃうよみたいな感じがするじゃない。ちょっとそうですね、なんか昔の助っ人外国人のあの、ね、もう鼻息が荒いとかさ、はい、っていう感じとはまた違うんですよね。そう、まあでもまあまあやっぱりこう優勝にはこう貢献はしたかなという。そうですよね、うん、で日本シリーズもね。でも、はい、まあ言えばもっとやるかなと思って期待してたんだけど。そうだったんですね、うん、ちょっと期待外れかな。あ、豊さん的にはちょっと期待する。しかもね、高額払ってるわけですからね。で顔がやっぱこう泣きそうだ。ちょっと待ってください。それじゃあ来年からなんか可愛い顔してんだけど、ね、そう、なんかすっごい予想に変わればいいんですね。 そしてパーラです。パーラ、シャーク、はい、シャーク、ベビーシャークって、まあ、最初の方はね、みんなベビーシャッシャッシャってやってましたけど、帰国しちゃいましたからね、うん、まあ、来日する前に YouTube で見たんだけどさ、はい、あ、これはダメだなと思った。それはやっぱりね、低めの変化球を追っかけちゃうんだよね、はい、で、日本っていうのはさ、そういうボールが主流じゃない、外国人に対して特に、うん、でこれ対応が効くのかなと思って、ここまで野球やってきていてね。まさに豊さんそれ動画で言ってたんですよ、変化球の対応が課題だって、うん、だからダメでしょ、はい、え、じゃあこれはスカウトの方はどこを見てほしいと思ったんですか。まあ日本でもうまくなるかなって、日本ぐらいのピッチャーだったら対応するのかなっていうような、はい、まあそういう見方なんだろうけど、はい、俺だったら取らなかったね。取りませんでしたか、あの変化球への手の出し方。やっぱり変化球が打てる外国人じゃないと、はい、やっぱ日本では通用しないもん。そうですね、うん、豊さん的には何点ぐらいだったんですか、パールは。30点結構低いですね。いや、低い低い。あ、デビューシャシャシャやったけどダメですか。いやいや、シャシャじゃないよ、ね、それを勝てやっぱり左ピッチャーに弱かったというね。はい、左ピッチャーに弱かったといえば、うん、阪神ボーア取りましたね、大型って言って。あ、ボーアな、はい、だって再来だって言われてたんです。あの手袋グローブとかあれしないで素手で打って節約違うか用具の節約ですか。そんなことない。打てないからこう頼もうってかアメリカに行かなきゃいかん。でもボーアは俺はどっかの球団取った方がいいと思う。なんかね、韓国とか今動いてるって話もありましたけど、韓国に暇立ちてたかな。いや、ボーアは俺はね、慣れたら打つ。パですか、セですか。いや、どっちでも。どっちでもですか。 あら、じゃあ別に阪神はいらないってしなくてよかったってことですか。でもやっぱ厳しいからな、ファンが。まあまあそうでしょうね。ボーアはね、来年やっぱ慣れが必要だよ、こういうバッターって、うんうん、で慣れてきたら必ず打つバッターだというふうに俺は見てたけど、うん、今年はね、やっぱ慣れるのに大変だったしさ、はい、やっぱ外国人もコロナでこれだけ開幕がさ、うん、ね、あれして、で、なんか知らない土地来て、うん、隔離だなんだかんだって、はい、それはやっぱ調整も難しかったと思うよ。そうですね、しかも試合数も少ない中で、ね、対応していかなきゃいけないっていう、はい、で結構やっぱり期待値が高かった分、叩かれ方もひどかったんで。バースの再来だ、はい、いやでも成績残して数字が上がっていくとさ、はい、いや1年目のバースより上だとかさいろん
んなことか、ね、勝手なことばっかり言うけどさ本人大変だったと思うよ。いや多分すごいメンタルね来てたと思うんですけどね。でも何点ぐらいですか、総合評価して。いや来年いるというふうに、はい、例えば思った時に、はい、やっぱ60点ぐらい上げたいよね。来年は打つから。でもクビでしょ。はい、うん、だからまあ残念だよね。残念ですよね。お、パーラよりもいいんですか。いや、パーラよりも。あ、そうですか。ポー、それはね、甲子園で左バッターでホームラン打つ、それは確かに、うん、パワーはあるよ、うん、それパワーあっても難しいよ、やっぱそうですね。だから阪神が苦しめてるだけの話じゃん、選手をかもしれないですね。あそこは左バッターで育つっていうのは反対側に打てるバッターじゃないと育たないんだよ。それもホームランバッターは育たないって。あ、じゃあそもそもっていうとこだったんですね、うん、ちょっとかわいそうだなって。角さんとかがホームランを取った時っていうのは、はい、まだラッキーゾーンがあったからまだ良かったの、はい、でもラッキーゾーン撤廃しちゃったらさ、はい、やっぱ広くなるから反対方向にも届かないよ、なかなか難しいんですね。難しいんだって。そこを加味してこう取らなきゃいけないですか。いや、それを加味して取ってあげないとさ選手がおかしくなるですよね、うん、帰っちゃいますよね本当に。で、その中サンズ取りましたね。サンズはまあまあやっぱり勝負強かったんじゃないですよね。豊さん、その開幕前韓国からすごくいい選手を取ったと、うん、で、あの阪神はこう野手のレスカーとか微妙なんだけどサンズいい選手。いやいやいいよ、やっぱ勝負どころで打ってくれたしさ、はい、ただホームランってこれはいらんよそここれはいらん。技術面じゃなくてそこ、あれなんでやんのあんなこと。なんかそんなんか一種のパフォーマンス。うーん、なんかおかしいよね。なんかおかしい。あれがなければ何点ですか。あれがなけたらなかったら70点かな。あれある。まあ、75点。あれあると。65点。ひど。あれマイナス10はいってるんですね。来季はあれなしで。あれ、なんなんだろうね。うん、ちょっと一回聞いてみたい、ね。聞いてみたいですね。あとエドワーズとガンケルという投手。いやいや、俺はいいと思うけど、うん、やっぱ故障だとかさ、はい、まあいろいろ外国人の枠だとかさ、はい、いろいろあって、うん、うまく働けてはなかったけど、はい、いいピッチャーだと思うけどね、2人とも、ね、2人とも、うん、豊さんはすごくあのスカウトが投手が取るのうまいっていうふうに、ね、ね、はい、言ってたので期待できると、うん、そして DeNA、はい、オースティン、まあオースティンは1シーズン働いてくれたらどんな数字を残すのかなっていう楽しみはありながら、はい、うん、でも離脱もあったでしょ、はい、長期離脱、はい、痛いとか言って、はい、私は痛いそんなこと言ったって多少痛くなったって、うん、痛くたって打てるだろうみたいな。嫌だって。嫌でしょいや、でもやっぱりこうキャンプの時見た時に、はい、あ、このバッターを打つわと思ったよ。でも打ちましたからね、実際センター中心にフリーバッティングやってるから、はい、広角に打てるでしょ、うん、広角に打ててパワーもある、はい、両方ともホームランが入る、うん、それは量産していくよね。ですよね。でペースとしたら、うん、外が途中から出てきて、はい、ホームランを取った、うんうん、そのペースよりも早いんじゃないかなと思うぐらい。あの離脱がなければってことですか。離脱がなければホームランをっていうのは取ってたからね。ってことはじゃあ総合的にしても何点ですか、オースティンに対しては。80点。あ、高い。これじゃあ怪我がなく、怪我っていうか離脱しなければもっと高得点いってたってことですよね。まあそうだね。おお、じゃあやっぱ取ってよかった。まあまあ一生懸命やる外国人だけどさ、はい、フェンスも怖がらないでね、はい、だけどまあちょっと故障がな、途中の、ね、まあ、故障するなっていう方が難しいけどね。さあ、ヤクルトですけれども、はい、クック、イノーワ、エスコバ他球団と比べて給料が安いねって、お買い得かなって言った。俺ね、イノーワをオープン戦で見て解説した時に、うん、あ、このピッチャー勝てると思ったよ。なん、はい、でかというと、コントロールが良かった、うんうん、でも、勝てなかったね。俺なんかね、これはやっぱチームの問題なのか、キャッチャーの問題なのか、はい、俺イノーアっていうのは来年もいたら勝てると思う。イノーアはどうなるんですかね。多分イノーアもいないんじゃないかな。いない。まああとエスコバもいない。対談したよね。それはね、いらない。いらない。あのね、守備として取りたいって言ったあのショートで。って言いながらも、はい、やっぱ多少さ。うん打ってほしいじゃない。2割5分で20本ぐらいでもいいからさ、はい、率なんていうのは。うん、
でも1本しか打たないんだよ、ホームラン。ちょっとそれじゃあ物足りない。外国人だよ。はい。それじゃあやっぱ物足りないよね。神宮で打ってほしいですよね、やっぱり。神宮ホームラン出やすい、ね、球場なのに1本はないわ。ちょっとダメでしたね。ヤクルトだから、だから守備もね、はい、サードゴロはうまいって感じないんだよね、ショートがね。はい。サードはまあまあこなすかなと思うんだけど、はい、ショートはね、やっぱ足が動かない。あ、そうですか。うん、まあ、一生懸命やる人だからさ、うん、まあ、そんなに怪我してもしょうがないんだけど、助っ人という意味ではね、うん、ちょっとな、クックなんて投げてる姿って見た、うん、ちょっと気づかなかったですね、投げてたのかなっていう。マフガクなんか残るのかもしれないけどランナーいないのに、どころに投げてに牽制してたからな。どう、大体、どうなっちゃってんのかねと思うね。ヤクルトの外国人はちょっと心配ですけれどもね、うん、来シーズンどういう補強をするのか。そして広島です。広島はピレーラ、スコット、そしてジョンソンということで、うん、あの当初のスカウトがすごく広島はいいんだよっていうふうに、そうだね、はい、言ってましたけれども、どうですか。まあまあピッチャーはスコットがやっぱ失敗かな、うん、ダメでした。ダメも何もさ、出るたんびに打たれてたから、抑えでよし今日は行くぞみたいな、おスコットが出てきた、あ打たれた、もうね、それじゃやっぱ苦しいよ。村上にもサヨナラホームラン打たれてるでしょ。で森下の勝ち消してるでしょ。はい、消してます。やっぱね、のっけからそれじゃね、チームも乗れないし、辛いよね、うん、なんか対応できなかったんですかね、ちょっと投げ方が綺麗なのと、うん、球離れが早いから、かいくら速いボールを投げてもやっぱ見えやすいんだろうね。広島は本来ね、投手のスカウトがいいはずなんですけれどもね。そうそうそう。ただジョンソンは楽天に行って、まあまあまあ良かったね、はい、まあ、あの中継ぎの柱みたいになっちゃったからね、はい、良かったのかなと思いますけれどもね、はい、さあそして最後中日ですけれども、投手でヤリエル・ロドリゲス投手取りました。良かったですよね。なあ、うん、やっぱりハングリー精神があるわ。あのまあ、中南米とか、ね、そうそうそう、うん、でもね、中南米だから、はい、適当さがある若干ね、ノリのね、そうそうそう、そうなんですよね。あの適当なノリがいい結果を生む時あるんだけど、うんうん、適当すぎるんだよ、はい、真ん中ばっかりのボール最初投げてる時はさ、はい、これはいいピッチャー取ったなと思って、これはなかなか打てんぞって、はい、うん、ジャイアンツ戦に連発当てていったんだけどさ、はい、だけど、ね、まあ、途中からやっぱね、雑だわ。もうちょっと繊細な部分をつけると勝てるピッチャーになる。よかったかな。いや、いいピッチャーだよ、でも。そうですね、うん、さあ今ね、ちょっとまあざっくりですけれども、うん、総評しましたけれども、この中で豊さんの、ベストオブ、外国人選手、助っ人外国人選手を選ぶとすると誰ですか、ベストオブは。まあ、オースティンかな。あ、オースティン選手、うん、がまあ休みもあったけどね、うん、まあまあ良かったかなっていうのと、はい、期待値は中日の、うん、ロドリゲス。あ、ピッチャーのヤリエルですか。うん期待値はあのピッチャーだよね。おー、じゃあピッチャーとしては中日のヤリエル・ロドリゲス選手投手が、うん、まあ、期待値は多めで、もうベストはオースティン選手、うん、で、残念なのがボーア。俺は打つと思ったんだよね、来年は。残念、まあ、期待も込めての残念っていう、そうね、と他球団で見たいなっていうところですよね、うん、はい、さあ来シーズンはね、どんな助っ人外国人が来て、ね、まあ、とにかくね、助っ人陣がタイトルに絡んでこないんだから、はい、あ、寂しいですね。そんな年ってあんまりないよね。まあそれもすっきりしていいかもわかんないけど、うん、やっぱ助っ人と言われる人間が、はい、やっぱどの部分でもタイトルに顔を出してほしいよね。そうですね、うん、来年ちょっとまたね、外国人選手に期待したいと思います。